狭山丘陵は東京と埼玉県にまたがり、首都圏に残された緑の孤島と言われています。武蔵野の里山の景観がまだ残っています。狭山湖、多摩湖の水源保護林、緩やかな丘と谷が織りなす四季折々の里山の美しい景色の中に多くの野鳥が見られます。狭山丘陵で一年中見られる野鳥たちから紹介します。